ちは、なりわでございます。本日は、私がいつもね作っているラタトゥイユをね、作っていきたいと思います。では早速始めたいと思います。濃いんですね。だからあまり入れない方がいい。ほんのちょっと。
さじ2杯、お酒大さじ4杯と4杯入れです。ではこのコンソメの顆粒を小さじ2杯なんですけど、もう目分量で私は入れていきます。トマトケチャップを少し目分量で入れました。ではこれを